こで弾くのは礼拝で弾くのは初めてです。今日は鳥の歌っていうのはカザルスっていうチェロの今世紀最高のチェロ奏者が国連総会で弾いて、この歌は曲はイエス様の誕生を鳥たちが喜んで歌うっていう曲です。あと3曲なんですけど小川先生が言われた通りです。4曲弾きます。よろしくお願いします。